はいどうもこんにちは、たかしです。今日も元気でいきましょうぜ。はい、今日はワンピースの最新話、ジャンプのね、内容の考察感想を取っていきたいと思います。それではいきましょう。お願いします。今週はちょっともうね、ゾロがかっこいい。ゾロがとにかくかっこよかったね。やばかった、本当に。あ、そして皆さん、いつもコメントありがとうございます。皆さんのね、コメント読ませていただいて、楽しませていただいております。今回もコメントください。よろしく。はい、じゃあまず最初にね、リアクション取りましたんで、そっち見てください。はい、ここからですね、最新話のネタバレありますので、アニメ早く見えるかの方々、お気をつけください。それではリアクション、どうぞ。はい、リアクションです。てか、まず表紙がやべえ。表紙最高。これ関東から見開きのやついいな。はい、音ペタイトル937、追い上げ橋の牛鬼丸。牛鬼丸って名前なのか、じゃああいつマジチョッパやばいな。チョッパドキドキだよな。プレジャーズも全滅か。ん、ゾウに触れずに弾いた。あ、やっぱあの武装色やっぱちょっと違ったの。あれもしかしてレイリーのやつ。すげえ、クイーンなんか戦闘のことめっちゃ時間と人数、これが一番答えるんだ戦闘は。おしる、あ、待って、おしる、おしるこあるんかい。おしるこあるじゃん。クイーンおしるこ食っとるやん。リンゴ、追いはぎ橋。あ、牛鬼丸って名前なんだ。追いはぎ僧兵。黄金、黄金の国。はあ、はあ、はあ、でもやっぱ竜がやっぱこの字だね。東神様ゾロかっけ。だが俺には関係ねえ話。なった、修正黒刀なった刀。黒刀っていうのまさか、え、もしかしてそういうこと。ちょっとこれ後で話そうか。あれ、男ちゃんと、え、小紫、これ、え、待って、これ小紫。あ、おい助けておい、ふざけてんなふざけてんのか深刻なのか、はっきりしろ。ヒュンヒュン、え、あ、これ鎌持ってるよ。待って、鎌持ってるよこいつ。好きやり。こいつはずっと好きついてくんな。うわ、一切り鎌装出たじゃん。怖、こいつ包帯も見れたけど、酒と飯で手をと殺せと言われている。あ、強いんだ鎌装。あ、やばい、うわ、やば、ゾロやば。これで間に合わせよう。え、やば、なになに、かっこよ、やば、久々に見た煉獄おにぎり。ちょっと刀は違うけどゾロ最高マジ。いやマジだ、すごい。ちょっとね、やっぱゾロ最高っすわ。このパターンね、新しいパターンのおにぎりでしたけどはい、まずね、ちょっと本編行く前に、じゃあ今日はね、ニュース行きたいと思います。まず表紙よ、表紙何、最高なんだけど。かっこよ。二代鬼徹がね、こうやってね、前も表紙でね、ルフィこう持ってたけど、ゾロとこうやってやってた時に、今回もね、また二代鬼徹持って。やっぱこれゾロ使うのかな今後。使ってほしいよな。でもこのタッチがね、いいよね。前にもありましたよね、このなんか、なんていうの、歌舞伎の絵のさ、タッチのさ、カラーの時あったよね。それが今回この4人が後ろにいるっていう。いや、めちゃくちゃ大事なキャラ。ワノ国編めっちゃ大事なキャラのこの4人がね。いや、表紙最高だわ。で、これ何、応募者全員サービス。シール。これ超欲しいんだけど。しかも原画のシールだよね、これね。で、これ多分あれだよね。ビブルカードのキャラの全身のシールだよね、きっと。これめっちゃ欲しいんだけど。どんな感じなんだろうね。まあでもとりあえずこれゲットしよう。僕これ応募します。で、応募するで思ったんだけど、今回さ、ジャンププラスから応募できますね。僕ジャンププラスで、いつもね、定期購読でちょっと安めに読んでるんですけど、今回ジャンププラスでも応募できるのがテンション上がった。156ページかな。これは嬉しいね、応募フォームから。いける、こうやって。で、今回マジで、ワンピースのニュースめっちゃ多かったよね。まずアニメ、レベリー編突入と。いやーもう本当にね、90巻ぐらいの内容だよね。もうあの、衝撃たちをアニメで見るとどうなんだっていうね。楽しみだね、これは。で、見開きのカラーっすよ。これさ、ちょっとなんかいろいろと、あれ？よく見たらあれっていう。これ多分要はスタンピードに、なんていうの、ちょっと意識してるというかね、ちょっとスタンピードの感じがちょっとじゃないかなと思ったんですよ。これだってオウム DJ じゃない、これ。ワンピースタワーのさ、キャラがいるんですけどね、オリジナルキャラのアンちゃんとの時にね、出てくるオウム DJ と似たようなオウムと、あとよく見たらさ、この地球儀のさ、このナイフ刺さってるとこって、これローグタウンぐらいだよね多分、地図で見ると。これだってレッドラインとグランドラインでしょ。ローグタウンに刺さってる、やっぱロジャー意識してる。で、今回のスタンピードはロジャーが残した宝みたいなやつでしょ。いつもね、あれだもんね、この映画のちょっと前のタイミングでこうやって映画をオマージュというか、映画っぽいやつがね、小田先生絵描かれますからだから今回はこれがそれなのかなって思って。だってアンちゃんが出るもんね。そうそう、タオルでさ、アンちゃんの名前が書いてあって、ちょっと後で話すけど。だからオウム DJ もなんか関係あんのかなみたいな。だとゾロが持ってる地図にはエンマって書いてあるんだよね。エンマ
なんかこれ武器が眠ってんのかな。え、なんかいろいろ待って、この扉っていうか、このね、この書き下ろしすげえ重要なんじゃねえかみたいな。ウソップがこうルフィに見してるさ、地図もなんか竜っぽいというかね、なんか竜っぽい島っぽいんだよね。なんかナミさんが持ってるのはヘビか、これ海王類か、これシー、ちょっと読めねえな。ゾロとかブルックとかね、服になんかいろいろ書いてあるんだけど、チョッパーも書いてあるんだけど、数字はなんだ、72372、ちょっとわかんないな。なんかわかる人いますか？もしあったらコメントください。はい、でこの古川敏夫さんのねやつ、俺まだ見てないんだよ。これあれもう放送してるんですか？なんかちょろっとなんかね、ツイッターとかで見たんだかな、情報を。ちょっと俺も詳しく、ちょっとこれまだ終えてなくて。でこれ POP を古川さんが紹介するってことでしょ？やば、もう見た人います？これもうやってるんですかね？ちょっと終えてなかったわ、これ。あとこのアニメ20周年のね、この T シャツつながる T シャツ、これかわいいね。あ、これワンピース公式ツイッターでね、あのプレゼント企画やってた。ほんと今さっきねツイートがあって、これ応募しよう。これね、デスタンピードの次のプレゼント付き前売り券のプレゼント、これやばくね。いや、これ登場するキャラたちでしょ、これキャストめっちゃすごいよ。もうめっちゃ出るよ。麦わらの一味から、スペシャルゲストから、あと七部会、あと最悪の世代、海軍、革命軍、CP0、他みたいな、めちゃくちゃ出る。もちろん麦わらの一味でしょ。だって前回出てたね、ダグラス・バレットとベーナ・フェスタ。あと新しいよね、これドナルド・モデレート、ちょっとわかんないけど。で、あと最悪の世代でしょ、ローとかね、キッドとか、あと七部会、バギー、ボーハンコック、ジョルキル・ミホークやばい、メンツやばで、海軍、スモーカー、一生、ボロサリーノ、サカズキ、タシキ、やば、めっちゃ出る。で、サボ、コアラ、ルッチ、ティーチ、マシュルディティーチ、アン、これアンってやっぱアンちゃんだよね、歌姫アンちゃん、さっき言ってたさ。だってクロコダイル、アルビダ、ミスタースリー、フォクシーも出んのか、ワッポルも、バルトロメオ、キャビンディッシュ、ペローナか、あとロジャー。え、めやばくね、書いてあるけどさ、史上空前のオールスターメンバーだよね、本当に。で、そのキャストが書いてあるタオルが次のマイル券と。ね、これも買わなきゃ。あれ、前回ね、これ買ってますから、ここにもう飾ってるけど、第1弾のね、おまけ月のね、マイル券買いました、これ。いや、ちょっと楽しみだな、これ4月12日から発売ってことで。はい、あとワンピースタワーですね、ログギャラリーのシーズン5、笑顔がもう4月の頭で終わっちゃうってことなんでね、まだの方はぜひ。いや、ちょっともう一回あれ見なきゃな、ファントムがもうそろそろ終わっちゃうもんね。行かなきゃな、これは。いや、今回マジニュース激アツなんだけど、めっちゃあったね、いろいろ。ちょっと全部は触れてないですけどね、ぜひぜひジャンプ見ていただいて。はい、そしたらここからね、本編の内容がありますので、アニメ派コミック派の方々お気をつけください。それでは行きましょう。はい、1937、追いはぎ橋のぎゅうきまる。いや、ぎゅうきまるって名前出たね、今回ね。追いはぎ橋ってもうなんかパッと見さ、追いはぎで武器集めてって言ったら、なんかあのジャン・アンゴが出てきたんだけどあのコロシアムに出てきたなんかサボテンっぽいね、帽子みたいなの被ってる追いはぎのジャンだっけ。めっちゃ似とるやんって思ったけど。でもこのぎゅうきまる結構キーパーソンなのかな、なんか味方になってくれるのかね。ちょっといろいろね、今回もここがまた動いていくのかなってちょっと気になったねポイントでもありますけど、まず行きましょうか。最初はね、おりんさんたちがね、うどんに向かってるとおしるこ楽しみだねってこのおりんさんとおたまちゃんのこのやりとり超可愛いんだけどそうかい、おたまちゃんもおしるこ好きかい。うん、ほら、本当にほっぺた落ちるかと思ったでやんすずいぶんおしるこで盛り上がってますね本当だよね、どんだけおしるこで盛り上がってんの。チョッパーほんとドキドキだよな、もうマジでやばいもんね。ビッグマムの怖さを知ってるがゆえに、ほんとどうなるんだこの後っていうその恐怖を持ちながら向かってるこの道中のドキドキ半端ないだろうな。で、そしたら次のページよね、マジで。なんかこれも新しい情報だよね、覇気の情報、武装色の覇気の情報、ちょっと新しい。あ、やっぱあれって特殊だったんだみたいな。まあ、今回ね、あのルフィが前回出てた大相撲インフェルノだっけあれでね、プレジャーズも全滅かって。いや、多分プレジャーズ、前回があれウェイターズだっけ、ウェイターズとプレジャーズ、多分プレジャーズの上かな、この感じだと。プレジャーズも全滅かって言ってるから、だからウェイターズっていうのがさらにいるんだろうね、きっとね。前回出てきたちょっとだってね、ウェイターズ行けみたいな感じだよね。で、その上が多分ギフターズだよね。で、その上がまあ真打ちとかで、飛びろっぽで王冠マカとかになってるんだろうね、百獣海賊団の構図がね。で、これ本当にこの武装色のやつ何、確かにね、61巻の時にレイリーがやってんだよね、この後ろの像に向かって。見えない鎧を着るようなイメージを持て、バーンって像が来た時にさ、ドン、かっこよ。ルフィも言ってるけど、最初に見せてもらった覇気はすげえレベルのやつだったんだな、あれが使えればって言ってんのよ。それがね、ここにも出てるけど、いや、戦闘丸の足柄どっこいとか、とボアマリーゴールドのフンっていう、フンってルフィのゴムゴムのスタンプ弾いたみたいな。で、要は武装色の中でもこう、二つにレベルが分かれてるのかね。ちょっとこれは今後ね、ルフィの成長とともに描かれるんだろうけど。だー、これはテンション上がるな。で、うどんの情報、まさかですね。おしるこありました。クイーンさん、バカ野郎、おしるこは俺の酸素だ。
おしるこが酸素ってすげえな。カレーは飲み物みたいな感じで、おしるこは俺の酸素。すげえ大好きなんだろうな。いっぱい持ってきたって言ってるもんね。好物おしるこなんだ。じゃあね、多分クイーンのビブルカンで言ったらおしるこなんだろうね。これどうなんの、ビッグマムだってこう来るじゃん。誰にもやらねえぞ俺の大好物って言ってるから。やっぱ多分ビッグマムさ、おしるこあるじゃんって言ってね、なんだお前やみたいなのかな。クイーンはビッグマムのこと多分知ってるよね。多分ね、幹部だし、あいつはビッグマムみたいになるだろうから。でそこでビッグマムの記憶がどうなるかだよね。食べて蘇るのか、いっぱい食べてね、それとももうクイーン到着した時にはクイーンが全部食っててないっつって食いわずらいになるのか。もう展開が読めマジでどうなっちゃうの。もうなんかどうなるか全然わかんないけど、とりあえずやばいっていうのわかるよね。どう転んでもすげえ展開になっていくというか、クイーンとビッグマムがねこう衝突して、その隙にルフィ逃げれるとかなのかな、それとももう3人で戦うのか。いやもう全然わかんない。ここは期待だね、今後どうなってくるのか。でね、しかもここでルフィは武装集がもっと強くなるのかね。うわー、なんかこの囚人採掘場のうどんの状況がすげえワクワクする。でリンゴのね、状況になりまして、追いはぎ橋、新しい名前出たね、追いはぎ橋で、今回ね、前回出てきたキャラが名前が出ました。追いはぎ総兵牛鬼丸、この弁慶みたいな人が牛鬼丸って名前なんだね。あれ牛若丸だよね、弁慶と牛若丸だもんね。それがなんか名前がギュンってなってんだ。で、リュウマは数百年も昔に死んだ侍と。リュウマっていうのはね、モンスターズ、この小田先生のあの読み切りのね、短編集の時に出てきたリュウマ。で、それが和の国でも出てきていて、まあ、最初はスリラーバークだけどね、もう多分皆さん知ってると思うけど、スリラーバークのあのゾンビでね、リュウマのゾンビがあって、そのリュウマからゾロはシュースをゲットしたじゃないですか。で、そのリュウマが、の今話をしてるわけね。いかなる手合いも一戦のうちに切り伏せたという生涯無敗の大剣豪。超強えじゃん。一戦ってもう、要は一切りとでしょ？すげえ伝説。でね、ここめちゃくちゃ今回この何、牛鬼丸が言ってる情報がもうめちゃくちゃ情報多い。まあ要は今リュウマの情報いただけました。で、あと和の国の昔の認識、大昔和の国が黄金の国と世界に認識されていた頃。黄金の国、黄金があったの、これが事実なの。黄金でパッと浮かぶのはやっぱあれだよね、ジャヤだよね、空島のね、もう空島に行っちゃってたけど、でもそれが確か400年前だもんね。そことは関係があるのかな、ジャヤの黄金と。で、我が国は多分ね、ポーネグリフもあるだろうし、光月家のね、一族の国ですから。そうなると黄金とポーネグリフと、なんかちょっとね、ジャヤともリンクすんのとか、ちょっとここはなんか、この情報ちょっと、ね、みたいな。一気になんか、ってな。ちょっと分かんなくなったけど、でもなんかまた繋がんのかなとか。で、まあそのね、昔は黄金の国と認識されてたから、それを欲する海賊たちとか、いや世界の貴族どもが和の国に多分こう来たんだろうね。けどそれに強さを見せつけて、和の国に侍ありと世界に言わしめた男が龍馬だと。だから数百年前だよね、これが。まだ何百年前かちょっと分かんないけど、言うたら国を守ったぐらいの伝説もあるってことだよね。龍馬は要は攻め入られるわけだよ、黄金よこせって来るやつらを和の国に侍あり、わあの国には近づけねえみたいなってなったわけだもんね。いや龍馬すげえじゃん。そんであと都の空に現れた龍をも切り捨てたというのも数ある龍馬の剣豪伝説の一つ。もうそれはね、もうずっと出てたもんね。で、多分だからここはこのモンスターズに出てる場所は和の国じゃないよね、きっと。だって全然ウエスタン、町自体はウエスタン。ここで切った龍とはまた別なのかな。かっこいいよ、これやっぱかっこいいな龍馬。ここがまだちょっと謎なんだよね、龍、この龍が何なのかっていう。龍が過去に何体もいてなのか。で、その龍馬は死んだ後、この国の刀神様、刀の神様として名刀秀水と共にお堂に祀られていたと。まあそういう神社みたいな感じなのかな、イメージは。お寺なのか。だから秀水はすげえ大事なんだと。なんでお前なんかが持ってたんだっていうことだよね、牛鬼丸が言ってるの。だけどゾロは、なるほど、よくわかった、だが俺には関係ねえ話。かっけえ、海賊だな、海賊だな。秀水は返してもらう、三本ねえと落ち着かねえんだ。かっけえ。でも次よ、またさらにスーパー情報、秀水は黒刀だぞ、龍馬の歴戦にてなった刀。なるの、黒刀ってなるの。ゾロも言ってる、そういや気になってた、おい黒刀ってのはまさか、てんてんてん。ここでね、この黒刀の話は切れてるけど、なるんだ。ちょっとここでやばってやっぱ思ったのが、ドレスローザの時だよね、ミホークが言ってた、いやゾロの三千世界でね、一大三千大千世界やって、で三千世界最後ピカバーンって切った後、刃こぼれなしって言ったね。これ78巻779話のとこでね、刃こぼれすら己の恥と思い、全ての刀剣は黒刀になりうるって言ってた。これってさ、ただただそんなに覇気をまとえばめっちゃ硬い刀になるよぐらいで思ってたじゃないですか。もう完全そう思ってたら、なるの、
黒糖って。だって確かにミホークもさ、最上大様の12項のね、夜、黒糖を夜使ってるから、あれはもともと黒糖じゃなかったってことかな。今黒糖で出てんのって夜と秋水ぐらいですよね。あったっけ？その2つともだから元は違ったのかな。ここにある情報をちょっとさ、整理すると、要はめっちゃ歴戦、もう、とにかく要は武装色の覇気でブンブンってもうブンってもうやりまくってたらもう黒糖になるんだね。だから武器がってことでしょ多分。だから恐竜にね踏まれても1ミリも曲がらないっていうのが黒糖の特殊性だもんね。それはだから覇気によってまあ磨かれたというか強くなった刀ってことなのかね。だから言ってしまえばまあ何ランク2みたいなことかな。刀、普通の刀からしたらテレテレってテッテッテッって黒糖になったみたいなイメージだから、その武器自体のレベルがね多分上がってる、それを欲する程度の気概なき小僧かと問うたのだって、だから牛鬼丸はゾロに言ってんだろうね。最初から黒糖を使おうとしてるなんざお前なんかみたいなことでしょ多分。黒糖はなるんだ。でもなった時点で別に武装色の覇気とは違うんだよねきっとね。というのもあのパンカーザードであのモネを大神官で切ったじゃないですか。あの時修正なんですよ。69巻かな。うん、でーかっこよ大神官。この時は修正使ってんだよね。だから黒糖になって武器自体はめっちゃ強くなるけど、別に武装色のその特性というかね、要はロギアに対する力みたいなのはないってことだよねきっとね。黒糖っていうのは、いやこれちょっと気になるな。ミホークの夜は、ってことは、和道一文字とかもなんのかな。いやでも和道一文字はなんかあのまんまであってほしいっていうのもあるけどね、なんかいやでもレベルアップも捨てがたいなちょっとここはなんかもう新しいね、その設定がちょっと出たから、ここはちょっとワクワクするマジで。でそこへ来た人たちですよ、男ちゃんとあとこの女性。これ小紫なんかさ、小紫なのかなって、なんだろう、なんかスッとはさ、あ、小紫だ、小紫生きてたとはまた違う感じがしたんだよね。でもパッと見小紫には似てるし、けどなんで違うんだろうと思った時に、やっぱ髪がね、髪型がやっぱりあんだけ派手だったしね。で、こうアップにしてこう、言ったらあのね、花魁の髪型にしてたからちょっと全然印象が違って、あと髪飾りも違うでしょ。で、着物もね、見比べたんですよ、僕。で、着られた時に下に着てた着物に似てる着物なんだよね、この黒っぽいとか。カラーで描かれたらまだわかんないけど。だから小紫なのかなとも思うし、けどでも着られた着物そのまま着てますかっていう話もあるよね。だからちょっと全然わかんない。でも小紫だよね。生きてたの。でもこの腕の傷は多分鎌蔵による傷でしょこれきっと。全然わからん小紫。全然わからん。どう思います、このキャラ小紫。できたよ初登場。こいつもヒュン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 ギャギーンで好きやり。牛鬼丸好きつきすぎだからおい空気読めてめで、そこでファッファッファッファ、お前は下手人ゾロジュールだね。ベン、花の都のお尋ね者、人斬り鎌蔵。鎌蔵出た。ほら、名前しか出てなかったけどね。名前となんとなくのね、シルエット出てたけど。いや、出たね、ここで。で、めちゃくちゃ包帯で、がんじがらめだよね、顔とか。で、このさ、衣装のこの、こういうの、やっぱ鎌の、鎌のイメージなのかな、とか。で、今回ね、このその女性が言ってるけど、この、おそらく小紫の女性が言ってるけど、下手人を装うオロチの資格ね、と。だ、人斬り鎌蔵、そりゃ捕まんねえよ。人斬り鎌蔵ね、ちょっとあの前の情報を言うと、要は和の国の都で人斬り鎌蔵が出た、また出たって、要は人を斬るわけよ、ズバズバってね。でけどなぜか捕まらねえっていう情報だけ出てたんですよね。で実はだからオロチの資格っぽいよね。だからうわオロチもやべえやつだな。こいつを使ってだから多分その邪魔者を消したりしてたわけでしょ今まできっと。オロチマジ汚いろいろ。でここでさっき言ってたその小紫なのかって思ったのが、この鎌蔵がね女性キャラに向かって、貴様こそ何者だファッファッって言ってるんですよ。いや小紫だったらわかるよな多分って思ったの。いやだって和の国のトップアイドルでさ一人しかいない花魁じゃないですか。みんな知ってるはずなのに、貴様こそ何者だ。まあでもやっぱ髪型とか隠してこう何ね布もこう被ってるからなのか。ちょっとだからあれ小紫じゃないのかなってこのセリフでちょっと思ったんですよね。でも似てるは似てるんだけど。でこの鎌蔵はさ、最初俺あの何その瓦版見た時に人斬り鎌蔵が出たって時のやつで、で伝次郎とさなんかやっぱシルエットが似てんだよね。この要はちょんまげというかこう長いちょんまげで、鎌蔵も長いちょんまげだから、あ鎌蔵が伝次郎なのかって思ってたんだけど、かいやでも鎌蔵超悪者、超悪者じゃん。あでもオロチに寝返ったパターンもあんのか。だってねアシュラ道場はね要はおでんにしか使えなかったと。だから別に金右衛門たちに味方するつもりはないみたいな感じだもんね今。でお庭番主もねもともとは要はオロチにねその寝返ったっていうか側のやつだもんね、あの福禄寿が。だからそういう考えたら伝次郎でオロチに寝返ったというかね。ちょっとどうだろうね、ちょっとこの鎌蔵がマジどういうキャラか全然まだ分かんないね。とにかく分かることは強いってこと、ゾロがね言ってるもんね、強えなこいつって。いやゾロが言うっていうのは
いいね。だ相当強いんだろうな。構わん、邪魔する者は何人でも殺せと言われてる。だ上から言われてんだろうな。だから要は多分これはもうオロチだよね、きっとね。ガキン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 。いやかっこよ。でここだよ、マジ隙ありじゃねえよお前牛鬼丸。戦ってるとこに隙あり。でその牛鬼丸の隙ありのせいでズバー、カマゾウのカマがゾロの肩ドス、思いっきりクリーンヒットしてるね。こっからだよマジかっけえのゾロ、本当にかっこいい。ドクッドクッて出ながら、血出ながら、ニヤッゾロ、これで間に合わせよう。ガチッ。でそのカマを口にくわえて三刀流煉獄おにぎりだ。最高マジかっけえ、かっこよ。煉獄おにぎりは2回目だよね、あの魚人島編であの氷像にねやった技だけど。でも今回はちょっとバージョンが違う、口にくわえたのがカマと。でなんかより一層なんか煉獄感出たよね。煉獄って確かなんか地獄みたいなことですよね確か。あ地獄じゃないのか、なんかちょっと難しいな。常在界、罪を洗う界みたいなこと。でも死者の霊魂とかが要は関係してる場所だから、なんか要は死神っぽいというか。だからこの鎌でこの煉獄おにぎりをゾロが出したのが、うわなんかすげえ煉獄感あるっていう。全然どうでもいいんだけど、なんかねその鎌でやってんのがまたちょっとテンション上がった。うわこのパターンかっこよみたいな。でここでちょっとよく見てゾロの刀とか全部ちゃんと武装でブワーって黒くなってるの。この鎌もなってるよね、ここね。ちゃんとこの鎌の部分ちゃんと黒くなってるから、ちゃんとだから武装色の覇気を使えるぞっていうのが多分これでその牛鬼丸が見えるんだろうね。さっきに言ったセリフ、要はその黒刀最初から使おうとしやがってお前みたいな、お前黒刀にできんのかとっていうのは、これは目の当たりにするのかなっていう、このシーンで。かっこよゾロマジで。煽りもいいね、義の一撃。義だよね、だからこの二人、女性キャラ二人を助けると、酒と飯で手を打とう、よし乗ったって言って、これをちゃんと貫くというかね、義ですよこれが。その一撃でザーかっこよ。でカマゾウはどうなんの、もうここで完全に関係ないキャラなのかな。この包帯巻き巻きなのもやっぱ気になるんだよな。で逆に伝次郎ってことを隠して包帯巻き巻きパターンもあるでしょ。ちょっとマジでめちゃくちゃ気になる。もうなんか謎というか、もう謎が多すぎ。さらに広がった。強いし、カマゾウ。で、河原版とかでも顔出てたんだよね。人相ぐらいだから。まあ人相だから別に出るか、指名手配と一緒だもんね。はい、そんな感じでございました。ちょっと今週はとにかくもうゾロ最高。もうゾロ、もう今一番好きなキャラゾロだもん。でもやっぱ、こういうの見ると、どんどんこう更新しない？その週ちょっとゾロだな、みたいな。かっけーなー。はい、そんな感じでございました。ぜひぜひ皆さんね、コメントください。一緒に盛り上がっていきましょう。そんな感じでした。今日も見てくれてありがとう。ぜひぜひチャンネル登録、グッドボタンもお願いします。明日も楽しもう。またね。ゾロかっこよすぎ。前向いて全力でまっすぐに自由求め